今中部国際空港セントレアジェットスターカウンター前に来ております。はい、久々でございます。皆様お待たせしております。やっと、マニラに行く日がやってきました。私はですね、今日夜の8時20分の飛行機に乗ってですね、ジェットスターさんで、マニラに向かいたいと思います。時間は8時20分に飛び立ち、4時間後マニラに到着ということで、私3回目のマニラになっておりますけれども、久々に行こうと思ったらですね、めちゃめちゃ心臓がバクバクですやっぱね、やっぱマニラは緊張しますねというわけで、今日はですね、3時間前、5時20分にですね到着して、チェックインカウンターめちゃめちゃ混んでおりました。40分かかってですね、今やっとチェックインボーダーチケットいただきました。はい、ウィンドウと言ったら窓際 OK っていうことで、なんと2列目いいんですかっていう感じで、やった2列目の窓側を今日はいただきましたので、ご機嫌でマニラに行きたいと思います。私ちょっとね風邪気味ではありますけれども、元気な姿の写真も撮ってください。そうですね、せっかくなのでね、楽しい、ね、旅行になるといいですけど、あとこのまあ、まったりマニラもたまにはよろしいんではないかなというか、毎回か、毎回ですねというわけで、でもね今日はねちょっと初めてのマカティ方面に行ってみようと思ってますので、ドキドキです。さあ、まあ追ってですねちょいちょい上げていく予定です。ぜひ皆さん、フィリピンにお好きな方、一人旅のお好きな方、ゆうゆうさんお前誰やねんっていう方も、ぜひチャンネル登録しながらご覧いただけると嬉しいです。では私今日はですね、高級ハンバーガー楽しみにしておりますので、今から大急ぎで食べてですね、出発ロビーに向かいたいと思います。では皆さん楽しみにしててください。行ってきます。うまそう、うまそうだ。でかすぎるどっから食べるのか、どうやって食べるのか、食べ方が分かんない。すみません、よかった、来てよかった。よし、来るぞ。ちょっとさ、びっくりなんだけど見て、あのね、ここはね、夜7時になったら全部この第二ターミナルの食べるとこ全部閉まっちゃいます。あのローソンとかコンビニ系のものも閉まっちゃってますし、今から私はまだ飛行機飛ぶんですけど、第二ターミナル、あ、もうマニラ駅がマニラ行きが1本しかないから、もうだからあの早くにチェックインできた人、私今日はあのハンバーガー食べれたんですけど、私のすぐ後の方はもうごめんなさい時間ですって言って切られてたので、6時半までに入らないとハンバーガー屋さんも食べさせてもらえないということですから、あの早めにチェックイン、とにかくハンバーガー食べたい人は早めにチェックインしてと言ってください今日はね無理やりでも食べれてよかった、本当。あの
結構ね、飛行機慣れしてる方は結構ギリギリにチェックインされること多いと思うんですけど、第2ターミナルは、はい、もうどこも空いてなくなっちゃいますよ。そして次の朝一にですね、またマニラ駅ターミナル2から出ていますけど、この多分5時半もここやってないんでしょうね。使いにくい。まあ、マニラ行く方はちょっといろいろ作戦を練ってこないと、ご飯食べ損ないますので気をつけましょう。はい、以上です。これちょっと伝えておこうと思って。では移動します。なんかね、クールダウン用のミニスペースができてた、気持ちを落ち着かせるための個室らしくて、今ここを一人で使ってます。めっちゃいいここ。独り占めしてるけど、なんかね、スペースです。ヒノキ作りでできてて、なんかちょっといい匂いがする。よくない？個室最高だ。なんかVIPになった気持ち。これはみんな使ったらいいよ。で、混んでたら使えないかもしれないけど、ちょっと今からドキドキしてて、無事たどり着けるのかな。もう空港から初めてね、タクシーに乗ろうと思ってるんですけど、それは皆さん基本の基本なんでしょうけど、あ、始まったよ。優先。交付されることになりました。このお客様のお荷物を現在取り下ろす作業に進んでおります。こちらの作業は終わり次第早期出発する見込みがございます。これのお客様にはお急ぎのところ申し訳ございませんが、早期の出発まで今しばらくお待ちください。現在マニラ空港近辺の天候は曇り、今日は摂氏33度と報告されております。それでは早期の出発まで今しばらくお待ちください。
checked if they didn't show their bags. They were hiding their bags. So they came with like extra bags at the gate. And then we don't have at the gate. Yeah, there. They have so many bags. Overweight. So the sound see what they saw. So for the safety reason, we cannot bags on there. So either we have to put the bags underneath the cargo, but we didn't have time for that. So we asked them to give up their bags to light their bags, but our captain today's Ingo joining the first officer Masaki. Flying time to Manila will be about 4 hours and 5 minutes after takeoff. If there's anything we can assist you with throughout the flight, please let us know. Thank you. 皆様ただいまより当機の非常用設備をご案内いたします。